三島由紀夫はノーベル賞候補にも上った戦後を代表する小説家の一人です。花盛りの森を19歳で出版して以来、仮面の告白、潮祭、金閣寺など小説や戯曲を数多く発表してきました。文学以外にも剣道、映画出演、そしてボディービルなど多彩な活動を行ってきました。大学時代に勤労動員で工場へ、そして終戦。その時の体験は後の人生に大きな影響を与えました。そして戦争が済んだら、あるいは戦争が負けたらこの世界が崩壊するはずであるのに、まだ周りの木が緑が濃い夏の光を浴びていることに、それは普通の家庭の中で見たのでありますから、周りに家族の顔もあり、周りに普通のちゃぶ台もあり、日常生活がある、それが実に不思議でならなかったのであります。しかし、法律学関係のアカデミズムの若い学者たちは、これから自分たちの時代が来るんだ、新しい知的な再建の時代が始まるんだと、いわば誇張して言えば近畿弱薬という様子でありました。私の今までの半生の中で、20歳までの20年は軍部がいろいろなことをして、軍部のおそらく一部の極端な勢力でありましょうが、それがあそこまで破滅的な敗北へ持っていってしまった。その後20年は一見大変無事な時代が続いているようでありますが、結局これは日本の工業化のおかげでありまして、精神的にはやはり何ら知的再建というものに値するほどのものがなかったんではないか。リルケが書いておりますが、現代人というものはもうドラマティックな死ができなくなってしまった。病院の一室で、一つの細胞の中の蜂が死ぬように、死んでいくと、いうようなことをどっかで書いていたように記憶しますが、今現代の死は病気にしろ、あるいは交通事故にしろ、何らのドラマがない、英雄的な死というものもない時代に我々生きております。それにつけて思い出しますのは、18世紀頃に書かれた「葉隠れ」という本で、武士道とは死ぬことと見つけたりというんで有名になった本ですが、この時代もやっぱり今と似ていた。でもう戦国の夢は覚めて、武士は普段から武道の鍛錬はいたしますが、なかなか生々のことでは戦場の華々しい死なんてものがなくなってしまった。その中で、王職もあれば斜陽族もあり、今で言えばこのアイビー族みたいなのも侍の間に出てきた時代でした。その中で葉隠れの著者はいつでもその武士というものは一か八かの選択の時には死ぬ方を先に選ばなきゃいけないということを口を酸っぱくして説きましたけれども、著者自身は長生きして畳の上で死ぬのであります。でそういうふうに武士でもあっても結局死ぬチャンスがつかめないで、死ということを心の中に描きながら生きていった。それを考えますと、今の青年にはそれはスリルを求めることもありましょう。あるいはいつ死ぬかという恐怖もないではないでしょうが、死が生の前提になっているっていう緊張した状態にはない。そういうことで、仕事をやっていますときに、なんか生の倦怠といいますか、ただ人間が自分のために生きようということだけには卑しいものを感じてくるのは当然だと思うのであります。それで、人間の生命というものは不思議なもんで、自分のためだけに生きて自分のためだけに死ぬというほど人間は強くないんです。というのは人間は何か理想なり、何かのためということを考えてるんで、生きるのも自分のためだけに生きることにはすぐ飽きてしまう。すると死ぬのも何かのためということが必ず出てくる。それが昔言われた大義というものです。そして大義のために死ぬということが人間の最も華々しい、あるいは英雄的な、あるいは立派な死に方だというふうに考えられている。しかし今は大義がない。これは民主主義の政治形態というものは大義なんてものいらない政治形態ですから当然なんですが、それでも心の中に自分を超える価値が認められなければ、生きていることすら無意味になるというような心理状態がないわけではない。自分に、
帰って考えてみますと、死を、いつか来るんだと、それも決して遠くない将来に来るんだっていうふうに考えていた時の心理状態は今に比べて幸福だったんです。それは実に不思議なことですが、記憶の中で美しく見えるだけでなく、人間はそういう時に妙に幸福になる。そして、今我々が求めている幸福というものは生きる幸福であり、そして生きるということはあるいは家庭の幸福であり、あるいはレジャーの幸福であり、楽しみでありましょうが、しかしあんな自分が死ぬと決まっている人間の幸福というものは今ちょっとないんじゃないか。そういうことを考えて、死というものはじゃあお前は恐れないのか。それは私は病気になれば死を恐れます。それからがんになるのも一番嫌で、考えるのに恐ろしい。それだけになんか、もっと名誉のある、もっと何かのためになる死に方をしたいと思いながらも、結局葉隠れの著者のように生まれてきた時代が悪くて、一生そういうことを思い暮らしながら畳の上で死ぬことになるだろうと思います。しかしこの4年後、三島由紀夫は自らの命を絶つことになります。最後の長編4部作「豊穣の海」。その最後の一行は終戦の日に三島由紀夫が見た風景と重なるものがあります。庭は夏の日盛りの日を浴びてしんとしている。またその少し前に、この庭には何もない、記憶もなければ何もないと記しています。